どうも、キンチェイ TV でーす。はい、こんにちは。待ってました、東京旅行、はい、イエーイ。まあ、私たちの結婚記念日を踏まえっていう感じで、そうですね、息子を連れて3人で車で東京に向かいたいと思います。ということで、道中ちょっといろいろ動画回していきたいと思います。 Vlog 的な感じです。ということで、よろしくお願いします。え、気づいてるよ。気づいてるよ。だいぶ匂いが出てきてるよ。めっちゃ臭い。あなたの真後ろだもんね。真後ろですね。止まりますか？止まって。おはよう、ほうじくん。もうぼーっとしてる。トイレ、トイレ。トイレ、トイレ。浜田夕日パークでございます。早くも休憩。どっさり。ここさ、すごいよね。あ、すごいね。ミルク作るお湯のやつもついてたし、うん、だいぶ使える。あ、臭かった。どっさり。どっさり。ついてだからさ、うん、ちょっとかお土産も買ってかない？あ、そうだね。ね、ここの後ろで買ってきましょう。買って帰ろう。はい。食べる？食べる？じゃない。ちょっとその自撮りもしようと思ってたんだけどさ、すっぴんなんだわ。いや、今日は完全に何もしない日だと、もう心に誓っていたせいでね。もうする気も失せてるわけなんで、ほぼ映んない今日。マスクするわ、頑張って。だってサービスエリアとかでご飯食うとことか取りたくないだろ。ああ、遠巻きでお願いします。遠巻き。はい、広島県宮市到着です。顔映ってイエーイ。すごいね、綺麗だ。大阪。大阪じゃない、王佐。王佐。岡山です。岡山。はい。おトイレ。よし。美味しそう。1個買ってこった。いいよ。いいよ。いいよ。逆じゃね。逆だね。いいじゃんか。いただきます。ふわっふわ。メープル、メープルか。カスタードクリーム、カスタードクリームとメープルフィリング。うまい。なんかホットケーキみたい。うん、うまい。ホットケーキじゃない、ホットケーキか。ホットケーキだこれ。飯小小ですね。ここまだ岡山。津山ラーメン。津山ラーメン。豚骨醤油。おー、あっさり。うん、松江のカツライスと、うん、言ってみりゃ一緒だよ。いやー、疲れた。現在の位置はどこでしょう。今が葛西、兵庫県だね。兵庫県の葛西でございます。まあ、今夜中に大阪抜けて愛知ぐらいまで行っておきたいね。行っておきたいね。ジャンを寝かしたいので、どっかサービスエリアで夜はもうしっかり寝て。そうだね。ちょっとここ
までかなり休憩多かったんで、なのでまあご飯も食べたし、うん、あとはもう寝るまで走るだけ。そうだね、まあ、なるべく距離稼いで、うん、明日の朝にはつけるようにしたいと思います、はい。都会や都会、あー声が出ない疲れすぎると声が出ない。おはようございます。おはようございます。朝から哺乳瓶終わって血だらけの人です、はい、気をつけてね。大丈夫、もう止まった。またちょっと出てきた。ちょっとさすがに絆創膏持ってなかったんで、はい、次のパーキングで、はい、ちょっと売店が開いたら買いましょう。すげえ怪しい人なんです。おはようございます。はい、はい、おはようございます。静岡サービスエリア到着、はい、いい天気。誰あなた寝起きすっぴん最悪のコンディションの状態でし動画撮るなんて、さすが YouTuber です。まだそんな開いてはないんだね。まだ時間だって。7時半か。あーでも来たことあるな、ここ。やっぱそうすればまだ1軒しか売ってないお土産屋さん、紅生姜チップス。1日目です。1日目です。ちょっと、ちゃんと動画にしよう。すごいですね。楽しみに待ってていっぱい使ってあげるイエーイ、はい、それからもんじゃ食べるよ友人ですっていう。今日何軒行きます。何軒行きます。うん、商店街だね。元商店街だね。そっか、もんじゃ多めに入れたからもんじゃストリーム。ストリームストリームストリームになったんだと思います。で、なんだろう、あ、ソースの匂いね、お腹空いてきた。熱い熱い熱い。なんで細かくしてるの。そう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 。
美味しい。もう美味しい。あ、ビール頼めばよかったかも。何でもありだ、うん、何でもありだけど、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。美味しかった。お腹いっぱいです。お腹いっぱいだね、ほんと。ということで、はい、まあ、ちょっと夕方になりたので、はい、とあるところに行こうかなと思います、はい、とあるところ、日比谷に行きます。日比、あー、もしかして、もしかしてのところに調査、調査調査行ってみましょう。 OK、 しっかり飲んじゃ楽しんだね。ね、絶対今僕らソース臭いもんじゃ臭が酒とソースの香り。上島根か、うん、みんな来てね。島根県民の僕らに来てもあれですけど、うん、みんな来てね。動画動画動画気まずいんだけど。動画動画久しぶりに友達と会いすぎてテンションぶち上がりまして、大事なもん忘れるっていう、ポポンと忘れた。すいません、すいません、ほんと。あ、ここだね、うん、キャンドゥっていう言葉久しぶりに聞いたの。ないもんな、まさか。キャンドゥ、キャンドゥない、ないよね。買いました、ということで、はい、やっと帰りますよ、はい、島根県。じゃあまたゆるゆると動画撮ってきます。頑張って帰ろう。頑張ろう、お願いします。はい、事件発生です、発生です。現在静岡県にいるんですけれども、息子のおむつが残り2枚で、これから急いで買ってきます。またしても醤油ラーメン食ってる。行きも帰りもラーメン女子ね。うまい。これからまた島に帰ります。